キパトですね、点検中。あれをキパトって訳すんですか。キパトです。では高速道路を降ります。オメガってこのオメガですよね。こういう形をしたカーブがこの道路の中にあるんですよ。トンネルを掘らずにいかにこの高低差というのを緩和できるか、大回りをして高低差のこのないような状態をこう稼ぐんです、距離を。だからたった2キロで済むところがこう大回りすると10キロぐらいになるんです。それがオメガか。はい。オメガのおかげでこれ 6% ぐらいになってるんですよね、これ。6% でもかなりですね。そうですよ、なかったら 20% ですからね。正面に名阪国道見えるんですけど、わかりますか？今歩くと、あ、ほんまですわ。そうなんですよ。で、こう後ろ振り返ると、あっちもあのバス通ってるとこわかりますか？それではちょっと面白い場所があるんですけれども行きましょう。来ました。名阪国道。これもフェンスの向こうは名阪国道です。今来た道が、ね、これはもうオメガカーブの中に来ないと味わえない、はい、違和感を感じる部分がないですか？非常電話。そうです。これって高速にあるやつ。そうです。おー、10年くらいこれが何であるんだろうというふうに解明できずにいて、はい、